ショート動画のなんとかかんとかオンにしますかとかね。なんかそういうのがいろいろありまして。で、その中でスパチャとかね、そういうのをオンに、しますかみたいなやつ。ちょっとくしゃみ。フェッシュワッパン出ない。ちょっと待ってね。でも、今変なことしたから、落ち着いちゃった。今変なことしたから。くしゃみどっか行ったら多分そのうちします。そのうちくしゃみすることにしといて、で、何の話してたっけ？ちょっとなんかくしゃみと一緒に話してた内容もどっか行ったわ。